その目は何か。ルーシーさん、そんな使えぬクズの娘を。何？一番怒らせてはいけないギルドを敵に回した。ラクサス、安心している。あいつら言いてえことは分かってる。ルーシー、何言ってんだ。ルーシーのおかげで2位だぞ。8ポイントゲットです。ああ、よくやった。 AB チーム統合だと。どうしてですか。レイブンテールの失格により参加チーム。今から5人決めても残る種目はこれからやるタッグバトルだけなんだろう。いや、明日の休みを挟む。仲間を笑われた。俺は奴らを許さねえ。第3試合はセーバートゥース vs フェアリーテイル。さあ、今こそ見せる時です。私たちの絆の力を。いえいえ、確かにあれは失策でした。一体って何してんだてめえら。一夜さんの試合に集中してください。あいつはエクスタリアの。水飛火将月下めドリルロックファイル。それなのおっと、これは決まったか。2対1で勝つか。ただのバカじゃねえようだな。やっぱスッチ。ならば、あいつらの分までしっかり見ておこう。後で話してやれるように。そうだな。そうだ、まだチャンスはある。チームの誰かが試合で怪我をして人数が足りなくなれば。だけど、仲間に怪我はしてほしくない。ジュビアはどうすれば。どうしたの、ジュビア。どっしり腰を据えて待ちましょう。おお、兄弟、これ真面目にやらないと二人とも回すよ。制限時間は30分。それでは、ここは任せてみようじゃないか。カトラちゃん、出るまでもないね。ずいぶん私を無視するな。帰ろう。すごい、ノリノリか。のびのびと戦っているな。後ろにカグラがついているという安心感からか。ふーん、それならこれは猫男チャージ、ダブル、トリプル、アイスメイク、スノータイガー。一人倒したか、なかなかやるな。うん、カグラ三日月、相当な手だれという。アイスメイク、スノータイガー、アイスメイク、スノーウェイク。これで終わりだ。タイムアップ、30分。マッサもガジル君も怪我しないで。怪我はなし。絶対の絶対に怪我をしてはダメ。マジ、それは儚き夢なのか。我らが動く時は近い。夏なら大丈夫、きっと勝てる。ついに激突の時。モグ、
ほらほら、ガードないんじゃねえの。なくさ、なっていないようだね。キッキー、必勝パターンに入りましたよ。ブラマさん、俺はずっとあんたに憧れてたんだ。そしてあんたを超えるこ、体動かねえぞ。白き竜の爪は千、確実に獲物を狩る。確実に獲物を。フェアリーテイルをなめんな。ここでまた戦況が大きく変わった。ナッツさん、熱流奥義、オーリーノバー。あーっと、これは今の壮絶な一撃を片手で受け止めて。走れ。二人をここまで強くしていたのか。セーバークロスの総竜、フェアリーテイルの前に手も足も出ず、このまま試合は終わってしまうのか。負けられねえんだよ、レクターのために。エーテリオンを食べてその力を得た。ゼロの時も俺の全魔力を食べてその力を解放的に。まさかの1対2宣言。第3世代ドラゴンスレイヤーの力なのか。ガジュール白き竜の輝きは万物を浄化せし。飛べよ。だよね、夏、カシル。思ったよりやるな。なんか意外とピンピンしてる。いや、10時だな。11時だよ。半歩譲って10時30分。ごちゃごちゃうるさい。なおい、てめえ。俺一人で十分だ。まとめてかかってこい。燃えてきただろ。どこか違う。また会場にいるのね。だったら俺を倒していくんだな。ドラゴンフォースは竜と同じ力。俺の力は完全だ。俺はこの力でバイスロギアを殺したんだ。あの野郎は実力以上に力を発揮する。敵も去る者も頭の回転が速いこと。おいおい、マジか。こんなとこでネオト漫才かい。
思いの力。熱流奥義。グレン。魔力を感じない。決着がついたってのか。組む場所。フェアリーテールだ。総領破れたり。勝者フェアリーテール。また戦おうな。もしあの時の。お疲れ様。結果聞かねえのか。目指せ3000万ジュエル。